はい、どうも、コマンチ長者翼です。以前、三菱 UFJ リースの係長の絶大な給料について語ります。ただいまね、リアルな共鳴最初を集めたものを再生リストに並べてますので、動画説明欄に URL 貼ってますので、よければそちらからお辿りくださいませ。ではいきます。基本給が40万3000円、時間外手当が2万3000円、家族手当が2万円、役職手当が10万6000円、通勤手当が1万円で月収が56万2千円ですね。賞与が年間2回で231万7千円。年収が873万6千円となってます。こちら年収サイトと有価証券報告書よりですね。はい、終わります。